リです。12月になりましたね。ということでブログマスの時期がやってまいりました。1年待ってた。最近調子が悪かったんですよ。なので若干出遅れているんですけど、11月の2週目にですね、法事も兼ねてちょっとおかんとおばと東京に行ってきまして、遊び倒してきたですけど、まあ、その前までちょっとね、予定を詰め込みすぎたり、ちょっと仕事を先々までやっとこうと思って、ちょっと頑張りすぎちゃってね。最近は胃の調子が良くなってたから、ちょっと調子乗っちゃって、そしたらママの帰ってきた瞬間、風邪をひき、風邪が治ったと思ったら、そのまま燃え尽きを再発し、11月が消えたみたいな。そんな日々を過ごしておりましたが。なのでね、じゃあ11月のうちにクリスマスショッピングを終わらせてどうのこうのと考えていましたが、全然無理だったので、出遅れてるけどやるぞ。まずブログマスとは何ぞやというご説明をさせていただきたいんですけど、まだ日本じゃそんなに定着してないのか、ちょっとわからないわからない、嘘かもしれないけど、Vlog とクリスマスを合わせた造語でして、英語の人たちはね、ガチ勢は、まあ、11月のうちから準備をして、12月1日、つまり Day 1からクリスマス当日 Day 25まで毎日やって、精神を病むまでがワンセットのイベントなんですが、私は病みたくないよね。まあ、週1か2できればみたいな、まあ、そんなペースでやれたらいいなと思ってるんですけど、今年はですね、もうちょっとクリスマスらしいことやってみようと思って、去年ね、いろんな英語の人たちのブログマスを見ていて、学んだことがあります。みんなよくアドベントカレンダーとかいうやつをやってる。アドベントカレンダーってご存知？なんかディオールとか、ああいうファンシーな人たちもやってる気がするけど、大雑把に言うと箱状のカレンダーに、そう日付がもちろん書いてあるじゃん。で、そこに一個一個なんかちっちゃいプレゼントが入ってるみたいなやつなんですよ。で、結構いろんなのがあってね、アマゾン見てるとなんか石のやつとかあって、うわこれ子供の頃もらったらもうウハウハだっただろうなみたいなのが結構あったけど、いいなと思ったんだけど、石あんま今増やしたくないなと思ってパスしたんだけど、石もあるし、あとチョコとか、なぜか靴下とか、ちっちゃい女の子用のアクセサリーとかさ、色あったりとかして、あと靴下言ったとかね。で、英語の人たちがやってていいなって思って私見てたのは、なんかコーヒー、毎日違うコーヒー入ってるみたいな。でも私コーヒーのカフェインあんまりがっつり取らないようにしているので、ちょっと変えました。私のアドベントカレンダーこちらです。ウェッチウッタのアドベントカレンダーです。ちょっとカレンダー感はちょっとパトミないんだけど、よく英語の人たちがさ、こんなでかいやつをこうガンと開けて、今日はこれみたいなのやるんだけど、その感じはちょっとないか、これにしました。でね、本当はみんなと一緒にあげたかったんだけども、よーダウナーを脱出するのに時間かかって、昨日は1日でもうあげちゃったんだけど、一人でフライング、これはね、ダージリンとアッサムをブレンドしたインペリアルブレンドってやつが1日だったんですけど、2日の分は一緒に開けようぜ、グーン。こんな風にね、数字が書いてある箱でいっぱいです。なんかいい匂いする。てかさ、これ Amazon でさ、2023年クリスマスのやつって書いて売ってた気がするんだけど、あんまりその感じは外装からはちょっとあんましないんだけど、サプライズ感重視なのかちょっとわからん。一応リンク貼っとくんで、興味ある方はチェックしてみてください。ナンバー2、ハニーアップルティー、うまそう。蜂蜜の香りのアップルティー、どなたにも愛される定番の香りを組み合わせた親しみやすいブレンドティーです。キーマン紅茶をベースにシナモンの香りも忍ばせ、一層魅力的なアロマに。いい感じじゃない？なんか1日のに逆にクリスマスっぽいやつ持ってくるかなと思ったんだけど、2日にしてそれっぽいのが来た。じゃあこの紅茶を入れて飲みながら、今年はさらにクリスマス感を我が家に迎え入れたいということで、リースを作りたいと思います。材料をこんな感じっていうのを画面に出しとくけど、まず柑橘を輪切りにしてオーブンで焼いて乾燥させたやつ、昨日作りました。オレンジとみかんとレモンとライムとあと柚子使ってみたんだけど、柚子はねちょっと種が大きくて多いからあんまりおすすめはしないので、本当によく切れるナイフでやってほしいんですけど、調べた時にパイン用のナイフがいいとあったんで、よく切れるらしいということでやってみたんだけど、
ちょっとね、なかなかコツがつかめなくて、先端の方で切るとだいぶコントロールがしやすかったなと思うんだけど。なんでね、ユズはちょっとおすすめはしないが、パイのナイフだと、よく切れたんで、まあなんとかなるかなと。まあ結構危ない作業なんで、皆さん、真似される方は気をつけてください。柑橘輪切りでしょ。で、あと、お花屋さんで買ったフレッシュのユーカリ、あれをベースにちょっとしたくてね。あと、謎のチクチクしたお花と赤い枝。赤い枝をちょっとね、メインにしたいんだよね。あとは、フレッシュのローズマリーと、シナモンスティックと、で、セリアでね、リースの材料は結構揃ってね、天才だなと思ったんだけど、リースのベースと、あと、松ぼっくり。まあ、リース状になってたけど、松ぼっくりもちょっと入れたいなと思って、あいつをできれば分解して使いたいなと思っているので、この紅茶飲みながら、ぜひ、やってこうぜ！たっぷり、あっち。結構このティーバッグが大きく広がるから、なんかティーポットに入れてもいいと思うけど、ちょっとデカめのマグにしちゃったけど、ちょっと飲んでみようぜ。はぁ、なんかリンゴは本当に、上品についているって感じ。紅茶だ。紅茶の味がわからんやつが紅茶のアドベントカレンダーとかやっちゃいかんよな。うん。なんかこうフレーバーって言ってさ、なんか香料香料してるとかさ、やたら変に甘いとかあるけど、全然そんなことがなくて、なんか大人のアポーティーで美味しいです。ピンタレストに結構保存したんだけど、なんかこういうのとかをね、やりたいわけ。棒にこう、吊るすパターン。リースもやりたいんだけど、こういうやつとか、よくない？あとちょっと、キャンドルとか買いに行って、なんかこんな感じのやつとか作ってもいいし、とか、結構松ぼっくりいい仕事するよね。まあ、ここまで贅沢に使えるほどちょっと柑橘ないからあれだけど、こんなんとか。なんかこんなのもいいかなと思って、ちょっと枝本体に緑もつけて、でぶら下げるみたいな。かわいいんじゃねっていう。ローズマリーも使いながら。なんかこういうイメージでね、やっていこうと思う。あと、全体に緑を巻くんじゃなくて、ここにだけモサモサさせるのもいいかなとか、なんかね、こんな感じのイメージで、ちょっとやってみたいと思います。とね、この枝をとにかく使いたくて、結構長さあるよね。この辺にこうぶら下げて、で、紐でなんかいろいろぶら下げるっていうのをちょっとね、とりあえずやりたい。ちょっとワヤワヤの枝はちょっとね、ぶら下げた時座りが悪いから取ろうと思ったけど、まあちょっとあまり考えすぎず、フィーリングでやってみようと思います。ちなみに、今年のクリスマスネイルはこんな感じです。ちょっとね、もう早くもカピカピしてきたし、白ってなんか割れやすいというか取れやすい気がするけど、使ったものね、なるべく下にリンク置いときますけど、ちょっと白にラメラメ塗って、で、このローズゴールドのシールをちょっと挟みました。ゴールドかと思ったんだけど、思いのほかローズだった。可愛くない？こいつがすごい可愛い。と、このキャンディーケーンも可愛い。こんな感じです。ふふー。
な感じかな。ちょっと結んでみます。できた。なんかすごいいい感じ。いい感じじゃない？なんかいいぞ。